それでは、よろしくお願いいたします。本日の話題は、モニターに表示してあります、3件になります。はじめに配布資料1にあります、冬季防災訓練の実施について、2つ目が子ども応援給付金について、で3つ目が配布資料の2になりますが、帯広氷まつりの開催についてであります。順に、概略を、ご説明させていただきます。まずはじめに、帯広市冬季防災訓練についてであります。来る2月の4日、土曜日になりますが、法政小学校で、3年ぶりになりますが、帯広市冬季防災訓練を開催いたします。市民参加型の訓練ということで、地震による災害を想定いたしまして、関係機関の協力による給水、そして救助、救出、応急手当、停電対策に関します訓練のほか、避難所の設営訓練、これを行う予定としております。参加をご希望される方は1月の20日金曜日になりますが、それまでにお申し込みいただきたいというふうに思います。なお当日は感染症対策のために会場内でマスクの着用、そして手指消毒、人と人との距離の確保など、いわゆる基本的な感染症対策についてご協力をお願いしたいと思います。地域の防災力、これを高めていくというため、皆さんの訓練参加へのご協力、よろしくお願いします。次に、子ども応援給付金についてであります。帯広市子ども応援給付金は、依然続くコロナ禍に加えまして、物価高騰の影響を受けておられる、とりわけ家計支出が大きい子育て世帯を支援するために、児童1人当たり2万円の給付金を支給するというものであります。市独自の施策として、所得制限を設けないということにしております。令和5年1月1日現在で、帯広市に親もしくはこの住民登録がある平成16年4月2日以降に生まれたすべての児童が対象ということになります。児童手当などを受給する世帯は申請不要でありまして、2月上旬に支給いたします。それ以外の世帯につきましては申請が必要で、申請を受け付けを3月上旬より順次支給する予定であります。なお帯広市から児童手当等を受給していない市外の児童を養育している単身赴任の方などにつきましては、ご案内をお届けできませんので、市ホームページの申請様式をダウンロードいただく、またはコールセンターへお問い合わせをいただきたいというふうに思います。申請受付期間でありますが、令和5年1月23日から3月15日までとなります。受付窓口及びコールセンターはご覧のとおりであります。帯広市役所3階大会議室に設置しておりますので、ご利用いただきたいというふうに思います。最後3点目になりますが、帯広氷まつりについてであります。1月27日、27日金曜日から29日日曜日の3日間、帯広氷まつりが緑ヶ丘公園で開催をされます。一昨年は縮小開催となりました。そして昨年は中止となったところでありますが、今年は通常規模での開催となります。恒例の大滑り台、それから回転そり、市民手作りの氷雪像、それから小学生が制作した表情豊かな氷のお面など、さまざまなイベント、そして装飾で皆さんをお迎えしたいというふうに思います。また今年は60回目となります。ある意味記念開催となりますので、シンボルとなります横15メートルの氷の彫刻も展開される予定でありますので、ご期待いただきたいというふうに思います。他にも会場では
雪上でのマウンテンバイクの試乗会、そしてスノーラフティングなどのアトラクションのほか、花火、それから十勝のグルメが味わえるアイスマルシェも行われますので、ご家族、お友達とご一緒に温かい服装で楽しんでいただきたいと思います。なお会場では感染対策のためにマスクの着用や黙食など基本的な感染対策のご協力をお願い申し上げます。ちょっと端折りましたけれども、私からは以上です。